胃袋版、カップ、プレイオフ第1戦、28日、イスタホカイコール2試合1試踊りで決勝進出をかけた第1戦は、敵地に乗り込んだし大阪と FC 東京が共に先勝した。札幌ドームでは1次リーグ A 組3位の札幌と B 組2位の C 大阪が対戦。C 大阪が前半46分、リカルド・サントスのゴールで先制。後半13分には福満の追加点で突き放した。エディオンスタジアム広島では B 組3位の広島と A 組2位の FC 東京が対戦。FC 東京が前半45分に阿部が挙げたゴールで逃げ切った。第2戦は7月26日に、金鳥スタジアムと味の素スタジアムで行われる。
に、金町スタジアムと味の素スタジアムで行われる。